ママお出かけするよ、早く行こう。ちょっと待っててね、今お化粧してるから。わかった。あ、お化粧しすぎて顔がなくなっちゃった。キャー、大変。そうだ、マネキンでお顔描こう。ということで、じゃじゃん、マネキンを用意しましたので、こちらにママゾンの顔を描いてください。ではお絵描きスタート。まずは線。だいぶ後ろまで行きますね。ママゾンは髪の毛ね、茶色なんだよね。茶色か。でかすぎた。でかすぎた。違う。え、見せて見せて見せて。あ、ちっちゃ。ちっちゃいね、耳が。ちょっとママゾンの顔大事に描いてください。あれ、どうする、そこすっごいハゲてるよ。そこに耳めっちゃ怖い。耳の位置怖い。で、おでこね、おでこ、おでこどうなってた。なんかさ、こうなってるの、マウス半分にこうやってさ、こうやって分かれてる。どっち側で分かれてたか。そっちか。そこにギュッギュッてこうやって書いてた。あ、めっちゃ食い込んでる。めっちゃ食い込んで、耳に、耳に。はい、来た。じゃあ、ママゾンの、だいたいね、輪郭は、こんな感じになりました。じゃあ次は、ほっぺた。ほっぺた。ほっぺた。あ、かわいいね、ほっぺた。目、きます。かわいいお目目ですね。パパゾン、なんかお手伝いすることありますか。髪の毛塗りますか。塗る。こんなかわいいネックレス描いています。ネックレスなんかつけてますか。かわいいね、そのネックレスつけてないけど。パパゾン、可愛い人はネックレスをつけるんですか。うん、そうですよ。髪の毛 OK ですか。ほな、ネックレス作る前にお目目もう一個いるんじゃない。見てよ、ちょっと一個しかないお目目。ネックレス、パパゾン、あとやる。目近いんだよ。近いし、なんか眉毛みたいなところにありますね。マロみたいな感じの目くっついちゃうんだよ。あ、何それ、メガネ。うん、マゾンのメガネ。じゃあそれ耳に引っ掛けないと。で、あと鼻と口。鼻は何色にする。かゆい。ママゾンが大変なんだから、かゆいけど頑張ろうよ。鼻はちっちゃいです。違う。ちょっと可愛い。あと、お口、お口。お口は何色？ピンク。ピンクだね。だって、一番似てるの、ピンクだもん。そうだね。じゃあ？ピンク。ピンクするの？完成ですか？最後に仕上げだと、なんかスカイツリーみたいになっちゃうよ。仕上げね、仕上げ。あ、何それ何それ。肌色塗るの。だってこれ髪の毛と同じ色になっちゃうじゃん。いいの。じゃあ頑張ろう。はい、これが新しいママゾンの顔ですね。ちょっと説明してもらってもいいですか。これがネックレスで、これがカーペット。見せて見せて、こっちに見せて。だってわかんないんだもん。何がよ。これは目で、これが鼻で、これが目で、これが鼻で、これがコペットで、髪の毛も生えてますね。ここは何ですか。ここは、この白いところは大丈夫。
大丈夫？じゃあちょっとママ呼んでみましょうか。はい、せーの、ママです。はい、ということでママに来てもらいました。ママの顔がないね。ないね、怖いね、このままじゃね。じゃあ顔をガッチャンコしちゃいましょうか。はい、じゃあこちらの顔を3、2、1でガッチャンコしたいと思います。いきます。3、2、1、ガチャーン、ブルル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 、じゃじゃーん、できました。戻りましたね。ちょっとママ全然見てないから、ね、どうなのかな。はい、じゃあお顔、いい目開けるよ。はい、なんか焦げてない？ここよりもさ、なんともないじゃん。だってママさんが髪の毛やる。髪の毛をなるべく省略したのに肌を塗るって言い出して肌の方が塗るのに時間かかりました。でも可愛くほっぺたまで描いてくれてる。あとネックレスした。これ本当可愛いね。一番頑張ったんじゃない、ここネックレスが。お顔じゃなくてそこもパパと言う半分ぐらいね。いきなり迷惑でベーしてって言われる。あ、そうそうそう。その状態でね、出てきてもらいました。お花ちっちゃいね。これ、こんな描いたの？こんな可愛いもの描けるの？メガネもバッチリしてる。ママ毎日メガネしてるからね。あ、見て、めっちゃ濃いよ。耳めっちゃ濃いよ。ほら見て、言う通りでさ、こっちが大きいでしょ。こっちが大きくてさ。本当に、なにこっちの耳だけこんなになっちゃって。これさ、ママがいなくて寝れないっていうとき、これギューして寝れるんじゃない？でもこれなんか顔違うね。自分で描いたんじゃん。間違えた。耳の問題だけなんだ。じゃ あ寝れない日はこれギューして。ママ時々こういう感じになるからね、じゃあ。なんでやん。はい、じゃあママこのままいきます。はい、はい、ということで今日はママゾの顔がなくなっちゃったでした。ブーズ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 。静かに。日曜家族。イエーイ。アンナはお片付けしてました。